どのような果物かっていうと、甘みもあり酸味もある果物です。香りがものすごくエステルを主成分とした香水の原料を成分とした香りを持っています。大変いい香りですね。健康食品としてもポリフェノールがチョコレートと同等の数値が出ております。製菓、ジャム、パウンドケーキ、生ドーナツ、タルト、アイスクリーム、12歳ぐらいから大人で含めてやっぱり生ドーナツです。どんな方でも喜んで食べれるし、さっぱりしてるし、小さい子供であればタルトの中に入ってるのがチーズケーキなので、これもおすすめですかね。